あなたはスタグフレーションってちゃんと説明できますか？ 1 分で解説。一言で言うと、スタグフレーションって不景気なのに物価高です。どういうことってなりますよね。普通は不景気だと物が安くなる。でもこれは違うんです。戦争や自然災害が起きると資源の値段が爆上がりします。企業は値上げするしかないですよね。でも不景気だから物は売れない。結果、給料は上がらないのに生活費だけがきつくなるんです。大手経済メディアや専門家も最も厄介な経済状態と警告してます。過去に起きたオイルショックがまさにこの地獄でした。今の日本も円安や資源高で決して他人事じゃないんです。今後のために知識と対策が必須ですね。もっと知りたいことがある人はコメント欄で教えて、ループしてしっかり復習してね。